写真拡大。ヤクルトは25日、2月1日から始まる春季キャンプのメンバー組み分けを発表した。1軍は沖縄浦添市のアナボールパーク浦添で2月26日まで、2軍は宮崎西都市の西戸原運動公園野球場で同25日までキャンプを張る。2年目を迎える2017年のドラフト1位村上宗隆内野手も1軍メンバー入り。トレードで日本ハムから加入した高梨浩実投手、太田健吾内野手、ソフトバンクを戦力外となり入団した寺原隼人投手、五十嵐亮太投手らも1軍キャンプのメンバーに入った。フルカウント編集部。